監督、よろしくお願いいたします。皆さん、おはようございます。来期から実は福岡の監督に就任しました井原正美です。今日は朝早くからまた寒い中、こんなに大勢の方に歓迎セレモニーを開いていただきまして本当にありがとうございます。あまりの盛大さにちょっとびっくりしております。ファンの皆さん、また関係者の皆さんの期待というものを改めて感じております。来期は7月中旬からスタートする予定です。しっかりといい準備をして3月の開幕を迎え、そしてシーズンの終了後にいいシーズンだったなと言えるように精一杯努力してまいりたいと思います。来期またアビスパ福岡をより支援そして応援していただきますようどうぞよろしくお願いします。今日は本当にありがとうございました。ありがとうございました。それではこれより記念撮影を